皆さん、こんにちは。ウェールズの文化と言葉の B の、履修者の皆さん、こんにちは。小池です。後期からこの今ここに出ている教科書の、4課ぐらいからね、始めていきたいと思いますので、この授業、後期から捉える方は、ちょっと各自で予習をして、そのために、ちょっとね、この動画もご覧になって、ちょっと勉強してみてください。1課から始めていきましょう。はい、こちらのページご覧ください。第1課の会話文になります。ここに、吉見さんっていう人と、ダビッドさんっていう人と、フィアンさんっていう人がいます。ダビッドっていうのは男ですね。吉見さんは女の子ですね。で、フィアンさんっていうのは、これは、女性です。ですから、ちょっとウェールズ語特有の名前がここに出ています。はい。じゃあ、ここにカタカナもありますけども、別の動画で文字と発音の読み方、規則をね、説明しましたので、少しずつ、このね、このアルファベットを見ながら、発音するようにしてってくださいね。あまり、カタカナのこの振り仮名に頼らないようにしましょう。では、後に続けて大きな声で発音してください。いきます。はい、ボレタはい。ボレタアディヒンビウアマアドゥラドゥインビウアマダビドアドゥイアヒアンアドゥイベシュウエヌヒヨシミユーバエヌイネスクルダヒダビドアヒアンアヒヘビドヨシミはい。こういう、会話文です。これ日本語に訳ありますのでね、これを参考にしながら読んでみてください。ちょっと少しスピード上げてもう一回読んでみましょう。いきます。ボレダボレダアディヒンビワマアドゥラドゥインビワマダビドアドゥイアヒアンアドゥイベシュウエヌヒヨシミユバエヌイネイスクルザヒダビドアヒアンアヒヘビドヨシミはい。では、この課に出てくる単語がここに並んでいますので、こちらをご覧ください。はい。ちょっとこれ発音してみましょう。後に続けて言ってください。パン、パラ、パラ。朝、ボレ、ボレ。ビール、クルー、クルー。名前、エンヌ、エンヌ。夜、ノス、ノス。夕方、ノスワイス、ノスワイス。午後、プランハウン、プランハウン。略称がプナウン。はい。ご飯、レイス、レイス。電話番号、フリーブフォーム、フリーブフォーム。はい。では、形容詞いきましょう。快適な、ブラーブ、ブラーブ。良い、ダー、ダー。素敵な、ネイス、ネイス。食べる、ブイター、ブイター。住む、ビュー、ビュー。誰々に会う、クルザー、クルザー。飲む、アベッド、アベッド。毎日、ボブディーズ、ボブディーズ。毎晩、ボブノース、ボブノース。ここにまたはここで、アンマー、アンマー。はい。代名詞、それから接続詞ですね。英語のアンドにあたるものは、あと言います。代名詞、私は、いい。私のが、は。あなた、he。あなたのっていうのが、エイフ。
そして、何っていうのが bathe。そして、これもまたっていうのが heavy。heavy。はい、これが、ここに出てくる単語です。では最初、まず挨拶の言い方を学びましょう。これ1回目の授業でちょっとやりましたけれども、おはようのこと、ボレダー、ボレダーって言います。ここにね、今度はポスターがありますけれども。で、このボレダーというのは、ボレっていうのが朝を表し、ダーっていうのが良いっていうことを表します。だから、英語のグッドモーニングと同じで、ちょっと文法が違うので、英語はグッドからモーニング、前から後ろにかかりますけれども、ウェーズ語の場合は、ボレダー、ダーが後ろからボレにかかります。で、この同じパターンが違う時間帯の挨拶でも言えます。だから、ちょっと、ね、午後の、ね、英語のグッドアフタヌーンみたいな表現っていうのは、午後がプランハウンですから、こう言ってるんですよね。ちょっと後につけて言ってください。はい。プランハウンダプランハウンダで、この言い方はね、このプランハウンって長いので、ちょっと短縮形になって、プナウンダプナウンダということもあります。はい、それから、こんばんは。これはイーブニング、夕方っていうのがウェーズ語で、ノスワイスっていうので、それにダーがついて、ちょっとね、ちょっとある文法による変化で、ダーがね、ザになっちゃうんですね。はい、こんばんは、言ってみましょう。ノスワイスザノスワイスザはい。で、最後、ね、おやすみとかね、夜別れるとき、出会ったときに言うんじゃないですよ。ね、夜おやすみっていう言い方は、ノスター、ノスターです。で、このノスっていうのはこの夜って意味です。はい。こういった4つの挨拶、覚えてください。もう一回最後に大きい声で言いましょう。おはよう。ボレタボレタこんにちは。プランハウンダプランハウンダから、こんばんはが、ノスワイサノスワイサからおやすみ。ノスタノスタはい。できましたでしょうか。はい。では、次のポイントの1の2ですね。自分や相手を指す代名詞のことを紹介します。さっき5位の高にも出てきましたが、私というのは、いいと言います。こちらですね。それから、あなたっていうのは、he と言います。ちょっとこの CH の発音ね、この間ちょっといびきをかくの発音だって言いましたよね。その発音です。he はい。で、一緒に、私のっていう言い方、それからあなたのって言い方もやりましょう。私のは、この fy と書いて、va です。この y のね、この、発音は、ね、ちょっとこれ特別な例外的な場合なんですね。どういう時でもこういう時は、ね、あと発音する。だからこれは、va です。それから、あなたのっていうのは、eich ですね。ちょっとこれ、修正してます。eich よりも、eich の方が近いです。eich。はい。で、ここでちょっと紹介したいのは、私のなんとか、あなたのなんとかっていう言い方なんですけども、英語のだったら my book とかね、your book とかね、そういう言い方なんですが、はい。ウェーズ語も、その名詞の前に、その私のとか、ね、あなたのっていう、ね、言葉をつけます。なんですが、ちょっと違うのは、代名詞の所有格形を名詞の前に置き、さらに名詞の後に代名詞を置く。だからなんかね、その名詞をサンドイッチみたいにするんですね。だから私の名前っていうのは、the and we っていうんですね。E っていうのがさっきここで紹介したやつですから、だから私の名前、私っていう意味ですね。それから、あなたの名前は、こうやって、n he こうやってサンドイッチにします。うん、これね、話し言葉だと結構こうなんていうか、その最初のね、va とか っていうのがちょっと結構聞こえづらいことがあるんで、この e っていうのが結構ね、言うことがあるんですが、書き言葉だとね、この名詞の後のね、この代名詞は書かれないこともあります。だから、本当はね、va n, n でも十分なんですけども、そのちょっと弱い、その va とかね、の部分が弱いので、e の部分をつけて、もう一回ね、念押しをするんですよね。私の名前、私っていう感じで。
ね、そういう言い方をします。はい、で、じゃあ今度、今、私の名前って言い方、あなたの名前って言い方を習ったので、名前の尋ね方とか自分の名前の言い方をね、やりたいと思います。はい。まず、私の名前はこれこれですって言うんですけども、ここにさっきが出てきた vainui ってありますよね。で、その前に you っていう言葉があります。で、これがね、英語で言ったらその B 動詞の is みたいな感じですね。だからこの点々点々のところに自分の名前を言って、例えば私だったら、たけし you vainui っていうふうに言いいわけです。で、あるいはね、もう一つの言い方で、adui っていう言い方ですね。このいっていうのは、さっき紹介した、私ってことを表す言葉ですね。私のじゃなくて私っていう。で、このね、ado っていうのが、さっき英語の B 動詞にあたる、B 動詞の am にあたるような言葉です。だから、I am の am ですね。だから、誰々 am I。つまり、だから、私は誰々ですという言い方もあります。だから私だったら、これで言うと、この形で言うと、たけし you vainui。こっちだと、たけし adui。ね、こういう二通りの言い方があります。こちらもちょっと読んでみましょうね。ひろし you vainui。私はナオミです。ナオミ adui。ね、こういう二通りの言い方がありますので、皆さん、ね、自分の名前も自己紹介できるようになってみましょう。で、今度相手にね、お名前なんですかって尋ねるときなんですけども、この表現です。さっき、eich enuchi、あなたの名前って言い方をやりましたよね。で、その前に you をつけて、英語のB 動詞の is と同じです。で、その最初のところに Beth、何ってことを表す言葉を入れると、ね、What is your name？ あなたの名前は何ですかっていう風になります。ちょっとまずこれ練習してみてください。Bethuch enuchi。Bethu eich enuchi。で、口語ですと、この you と eich っていうのが結びついて、ich という、ね、表現になることが結構あります。だから、口語だと、Bethuch enuchi。Bethuch enuchi。これであなたの名前は何ですかという質問です。はい。で、相手の名前が分かったら、あなたに会えて嬉しいですっていうことを、こんな風に言ってみましょう。ちょっとこれ、読んでくださいね。Neis kurzachi。Neis kurzachi。この nice は英語の nice と一緒で、kurz are っていうのが、英語の meet with。で、he があなたですから、nice to meet with you。nice to meet you ですね。もう一つの言い方は、brav kurzachi。brav kurzachi。この brav は、もともとウェーズ語にある、素敵なとかね、英語の nice にあたるような表現です。こっちだとちょっと伝統的な言い方ですね。両方ちょっと練習してください。nice kurzachi。あるいは、brav kurzachi。はい。で、こういうふうに言われたら、あなたにも会えて嬉しいですということで、achi havit っていうふうに、お互いに言って握手なんかするといいですね。はい。プリントの1の3ですね。ちなみに今ページ数は28ページですね。はい。今、あなたの名前何ですかっていう言い方をやりますけども、その言い方と同じ構文で、あなたの電話番号何ですかっていう言い方もできます。さっきやった、eich enuchi の部分を、この N っていう言葉をね、電話番号っていうのを表す Chief Phone に置き換えれば、ね、Chief Phone っていうのがあなたの電話番号になりますので、でこれをここに組み込むと、Bethuch Chief Phone Chi というね、質問が出来上がります。でこうやって相手の人の電話番号を聞くことができます。ここになんかね、こんなようなサイトがありましたので、ね、ちょっと違った表現、ここから U がね、この RT ってなってますけど、ちょっとここはまたいずれね、勉強したいと思います。はい。はい。で、ここからメインの文法について入ります。28ページですね。私はこれこれしますという言い方です。会話文の中に、私はここに住んでいますという文章が出てきました。ラドゥインビワマですね。で、このラドゥインという部分、この部分がそのパターンに当たりますね。ラドゥイン。こうですね。ラドゥインの後に、
食べるとか飲むとか言うと、私は食べますとかね、いろんな表現できるんですね。ちょっとこれも読んでください。Raduin buita bara。Raduin buita bara。buita が食べるで、bara がパンっていう意味です。ちょこっとだけね、このラドゥインの仕組みについて説明しますね。で、このラドゥっていうのは、もともとルとアドゥっていうのがくっついてるんですね。で、アドゥってさっきやったの覚えてます？たけし、アドゥイっていう時のアドゥと同じなんですね。この英語の B 動詞の中のアムってありますよね。あれに相当するウェーズ語の単語です。ウェーズ語ではね、B 動詞じゃなくて、ボッド動詞って言うんですね。原型がボッドなので、それが、現在形の、一人称単数形っていうんですけど、それに変化したのが do です。で、そのね、るっていうのが、その文が肯定文ですよってことを示すね、印になります。だから、るで始まる文は、基本的に肯定文なんですね。で、in、ラドゥで、その後の in ですけども、in っていうのは、これ、アポストロフィーがついてますよね。これ、もともとは、いと an っていうのがくっついたんです。いっていうのは、私ってことを表す代名詞でも紹介しましたよね。で、この an っていうのは、これ不可字って言うんですね。文法用語で不可字って言うんですけども、もともとなんか前置詞、何々の中でってことを表す前置詞で、何々の中に、だから、例えばね、このラドゥインブイタバラっていうのは、起源的には、私はパンを食べることの中にいるよ。だから、パン食べてるよっていう意味になるわけです。ね、そういうようなね、作りになってます。ちょっとね、この、do っていう部分についてちょっと覚えてくださいね。do っていうのが、英語の B 動詞の am に当たるものなんだという、こういう要素が含んでるってことをちょっと覚えておいてください。はい。でね、こうやって今こうやって、ラドゥっていうふうに、ここでくっついた形で書きますけど、今でもね、そういう格式あるような話し言葉とか、それから書くときなんかは、ね、こうやってちゃんと分けてね、アドゥイアンなんて風に言ったり書いたりすることもあることなんだけど、日常会話では、ラドゥインが主流です。時々このね、R がね、なくちゃいけないんだけど、R と Y がなくなっちゃって、ドゥインっていう人も結構います。ね、はい。で、このラドゥインの後に、いろんな動詞を作るんですけども、例えば、ね、この食べるってことを表す ブイタ、飲むを表す アベッド。で、これを、つけると、私は食べますは、ラドゥインブイタ。私は飲みますだったら、ラドゥインアベッドというふうに言います。で、さらに、そのブイタとかアベッドの後に、いわゆる目的語とか副詞を、続けます。例えばね、パンはバーラ、ビールはクール、ご飯はレイスですね。それからあと、毎日っていうのは、ボープティーズ。ね、毎晩、ボープノース。で、こういうのをいろいろつけていくと、どんどん文章を長くすることができます。私は毎日パンを食べますっていうのは、ちょっと後に続けて言ってください。Raduin buita bara boptid。私は毎日ご飯食べますだったら、Raduin buita reis boptid。はい。それから、私は毎晩ビール飲みますだったら、Raduin avet kuru bopnos。こんな風になるんですね。はい。このパターンぜひ覚えてください。後で練習しますからね。たくさん。はい。では今度、あなたはこれこれしますかっていう質問を、する、言い方をやります。会話の中でこういう文が出てきますよね。あなたはここに住んでいますか？アディヒンビワマっていうふうにダビッツが聞きますよね。このアディヒンっていうのがそのパターンなんです。このあなたは何しますかっていうのがね、アディヒンって言って、あとは、ね、さっきの前にやったラドインの場合と一緒です。動詞とかいろんな目的語ができます。ね、はい。ちょっとね、これもう一回読んでくださいね。アディヒンビワマとか、ね、例えばね、あなたは毎日パンを食べますかだったら、アディヒンビタバラポプティーズ、こんな風になるわけです。ちょこっとこのアディヒンの仕組みについてね、説明しますね。このね、アディヒンのアディフの部分は、さっき紹介したね、英語の B 動詞にあたる、ね、ボットという言葉の変化形で、だから、英語で言うとね、B 動詞の A にあたる言葉なんですね。それで、アディフですよね。で、ヒが、ヒンもこれね、
he と an に分かれます。で、he はもう紹介しましたよね。あなたってことを表す言葉です。で、an も、さっきのラドゥインの場合と同じように、もともとは何々の中にってことを表す言葉なんですね。だから、アリヘンブイタバラっていうのは、あなたはパンを食べることの中にいますか転じて、あなたはパン食べますかっていうね、意味になります。でね、答え方なんですね。ここがちょっとポイントです。はいだったら、アドゥ。いいだったら、ナーカドゥとなります。でね、ちょっとこれね、英語のイエスとかノートとかちょっと違うんですよ。で、このアドゥって言い方って、ちょっと前にやりましたよね。ちょっと覚えておいてってさっき言ったやつです。ウェールズ語のその英語の B 動詞にあたるね、アムですよ。アムにあたる言葉ですよね、これって。だからね、アリヒン、あなたはこれこれしますかっていう問いに対して、アドゥっていうのは、つまり英語で言うとね、I am っていうふうに答えるのと同じなんですよ。だからね、英語のイエスとかに当たる言葉がないんですね。I am って答えて、もしノーだったらね、ナーカドゥ。このナックが否定を表すので、だから、イエスだったら I am。ノーだったら I'm not みたいな感じで答えるんです。ね、この do っていうのを、使って、この場合の疑問、こういう疑問文に答えるんですね。はい。なので、ちょっとこれ例文読んでくださいね。はい。Adichim buita bara bob teeth. Adu. Nagadu. ね。こういう答え方をします。さっき言った通り、英語と違って、どういう時でも使える、どういう時でもはい、いえで使えるね、イエスとかノーって言葉が、ウェーズ語ないんですね。だから、疑問文によって答え方が変わってくるわけです。例えば、私たちはこれこれしますかっていう質問に対して、はい、私たちはこうですっていうのを答えるときはね、答え方違うんですよ。それからね、彼はこうですかとかね、彼女はこうですかっていう時にも答え方違うんですね。なので、それぞれの場合に答え方があるので、ね、ゆっくり覚えていきましょう。はい。では、あなたはこれをしますかっていう言い方を今説明しました。はい。では最後、ね、数詞ですね。数字の言い方をまず0から、ね、10まで覚えましょう。ね、はい。何度も言ってね、説明して、覚えてくださいね。いきます。後に続けて発音してください。はい、0から。dim, in, die, tree, pedwar, pimp, chwech, saith, wyth, naw, dig。はい。こういう言い方です。よくね、このね、with っていうのをね、with っていう方がいるので、このね、W の方が強く発音して、はっきりと唇をすぼめるので、そこ注意してくださいね。with です。はい。で、さっき、電話番号の聞き方になりましたよね。beth you a telephone ね、言い方習いました。それに対して自分の電話番号、ね、パッて言えるようになると、ちょっとかっこいいですよね。例えばね、beth you a telephone に対して、自分の電話番号がもしこうであれば、ね、ここにある数字を使って、例えばね、ちょっとこんな番号はちょっとありませんけども、dim with dim, indai tri pedwar pimp, huech sais ois みたいな風に答えることができるわけです。ぜひ皆さん自分の番号だけはね、パッて言うようになっておいているといいと思います。はい。練習問題です。31ページですね。はい。こういうの練習問題はとっても大事ですね。言葉の勉強ってスポーツですから。ね。何度も言って、ちょっと野球で素振りの練習するみたいに、たくさん、練習して、で、皆さんのね、口が、フォームとかね、発音のする時の下の動きなんかを覚えるようにしてください。はい。1の1ですね。この練習っていうのは、a marvel と言います。ね、練習の1の1です。はい。では、2人の会話ですね。では、皆さんとダビッドさんがこうやって会話してると思ってください。あなたが、おはようって言って、で、ダビッドさんがおはようって言ってくれます。で、ダビッドさんがまず自己紹介しますね。ダビッド・アドウィ。で、ダビッドさんがあなたに名前を聞いてきます。ベシューエノヒと。そしたら、皆さんは自分の名前をここに入れて、
誰々、youは NV。ね、スクルダヒ、ダビッド。私は誰々です。お会いできて嬉しいですよ。ダビッドさんって言ってください。そうするとダビッドさんがあなたに、アヒヘビッド。誰々っていうふうに言ってくれます。もしこれ私だったらこうなりますね。はい。ボレダダビッドアドゥイ。ベシューエノヒ。たけし、ユーワエヌイ。ネイスクルダヒ、ダビッド。アヒヘビッド、たけし。こんな会話になります。はい。これね、この会話そのものをちょっと覚えちゃって、で、ちょっといろいろパターンを変えてね、例えばこの、ボレダーの部分を、こんにちはに変えると、こうなりますよね。プランハウンダー、ダビッドアトゥイ、ベスユーエヌヒ。で、こんな風になります。こんばんはでしたら、ノスワイサー、ダビッドアトゥイ。こんな風に続きます。はい。今度ね、そういう、これなんてきたら今度、自分が話している相手が、フリアンさんっていう風にして、置き換えて練習してみましょう。ちょっとこれはちょっとフルバージョンで言ってますね。じゃあちょっとこの挨拶も変えて、ちょっとね、ノースワイサーにしましょうか。はい、時間帯は夜で、私とあなたと話しているのはフリアンさんです。じゃあこうなります。ノースワイサー、フリアンアドゥイ、ベスユーエノヒ、たけしユーバエヌイ、ネイスクルザヒ、フリアン、アヒヘビット、たけし。こんな感じですね。はい。じゃあ皆さんね、自分で元気よく声出して発音してみてください。はい。2つ目の問題ですね。これはまだ31ページのマルベル1の2です。はい。これはね、私はこれこれしますとか、あなたはこれこれしますかっていうことの練習なんですが、その前に、まずね、このゲイルバの1と2っていうのをご覧ください。これはね、教科書の273ページです。273ページ見ると、ここにあるようなね、練習問題用語彙集というのがあります。はい。で、ここに訳があってね、ここになんか、カッコ男とかありますよね。これはね、ウェールズ語って、名詞に性があるんですね。男性と女性があります。それからね、基本形が複数形みたいなね、そういう、ね、名詞もあるんですね。だから、このカッコの中にあるのは、男性とか女性とか複数形、ね、複数名詞、そういったことを表しています。時々ね、こうやって男性名詞としても女性名詞と使われる場合もあるので、そういう時は男女ってなっています。はい。じゃあまずね、ここに書いてある通り、このね、食べ物がここにありますので、ちょっとこの食べ物の名前だけだとちょっとつまんないので、VTR と合わせてセットで発音してみましょう。いきますよ。パンを食べる。VTAバラ。VTAバラ。次、バラブリスを食べる。これウェールズ特有のお茶菓子のね、お茶受けのケーキです。VTAバラブリス。VTAバラブリス。サンドイッチを食べる。VTAブレヒタン。VTAブレヒタン。ケーキを食べる。VTAカッケン。VTAカッケン。スープを、食べる。まあ、日本語にしたらスープ飲むですけどね。はい。VTAカウル。VTAカウル。から、チーズを食べる。VTAカウス。VTAカウス。肉を食べる。VTAキーグ。VTAキーグ。牛肉を食べる。VTAキーグエイディオン。VTAキーグエイディオン。豚肉を食べる。VTAキーグモー。VTAキーグモー。果物を食べる。VTAフリサイ。VTAフリサイ。野菜を食べる。VTAシャシャイ。VTAシャシャイ。オレンジを食べる。VTAオレン。VTAオレン。ご飯を食べる。VTAレイス。
Buita reis。魚を食べる。Buita pascot。Buita pascot。次、飲み物ですね。アベットの後にこういう、ね、飲み物を表す言葉をつけていきましょう。セットで言います。コーヒーを飲む。Avet coffee。Avet coffee。ビールを飲む。Avet kuru。Avet kuru。水を飲む。Avet dur。Avet dur。ワインを飲む。Avet gwin。Avet gwin。牛乳を飲む。Avet saith。Avet saith。ジュースを飲む。Avet seethe。Avet seethe。オレンジジュースを飲む。Avet seethe oren。Avet seethe oren。お茶を飲む。Avet tea。Avet tea。はい。ちょっとこれね、自分でも、このセットで何度も練習してみてから、次のページに行きます。はい。覚えたらね、こういう、このね、こう1から9まで、これぐらいを食べるとか、これを飲むっていう表現がありますので、これを見て、例えばパンを食べるって書いてあったら、私は毎日パンを食べますって、こんなような文を、作るんですね。だからパンを食べるっていう表記を見たら、こんな風に言ってください。Raduin buita bara bob teeth。私は毎日パンを食べます。ね、こういう風に言ってみてくださいね。はい。じゃあ、早速言ってみましょう。ちょっと皆さんはね、こちらの方に移っているので、273ページも見ながら、ね、やってみてください。私が、丸1って言ったら、その後に続けて言ってくださいね。その後私が答えを言いますから。いきます。丸1。Raduin buita reis bob teeth。丸2。Raduin buita oren bob teeth。丸3。Raduin buita kick bob teeth。丸4。Raduin buita kaus bob teeth。丸5。Raduin buita pascot bob teeth。丸6。Raduin avet te bob teeth。丸7。Raduin avet seethe bob teeth。丸8。Raduin avet coffee bob teeth。丸9。Raduin avet saith bob teeth。はい、次1の3ですね。1の3は次の32ページですね。はい。同じ要領で今度ね、この1から9の表現見たら、あなたは毎日しますかっていう表現にしてください。で、この答えをね、実際にの状況に合わせて、例えばね、アデヒン、ブイタバラ、ボブディーズで、毎日パンを食べていらっしゃる方は、アドゥ。そうでない方は、ナーカドゥっていうふうに答えてください。多分ね、これ、毎日ここに書いて、食べるためで飲んだりするけれども、全部毎日食べるってことは多分ないと思うので、ほとんどの場合、ナーカドゥかもしれませんが、まあ、やってみましょうか。ね、はい、じゃあ、同じように、1って言った後、正解言いますので、私の番号言った後にね、皆さんの回答を言ってください。いきます。ご飯を食べる。はい。Adihin buta reis bob teeth？ Adu。ちょっと私の場合で答えますね。はい。次、2番。Adihin avet oren bob teeth？
ながる。はい。3番。Adichin avet kig bobdydd. ながる。4番。Adichin bwyta caws bob dydd. ながる。かな。はい。次5番。Adichin bwyta pascot bob dydd. Adu. 6番。Adichin avet te bob dydd. Adu. 7番。Adichin avet sydd bob dydd. ながる。8番。Adichin avet coffee bob dydd. Adu. 9番。Adichin avet llaeth bob dydd. ながる。はい、できましたでしょうか。はい。1の4、今1の3までやりましたよね。1の4は、ボブディーズの代わりに、毎晩、ボブノースとか、ボブボレに置き換えて、練習してください。これはちょっとね、各自やってみてくださいね。それから、これは今度、アディヒン、この質問の分、この1の3のパターンに習って、今度、最後をね、ボブノースとかボブボレに直して、修正して、また大きな声で発音練習してみてください。とりあえずね、1と2と1の3はね、しっかりやって、ポンって出てくるようにしてくださいね。はい。はい。じゃあ、第1課の話を終わりにします。こちらはね、ぜひお読みになってくださいね。こちらの、この、教科書を一緒に書いた永田義文先生。メディアと英語とか、それから翻訳論を教えてくださっている永田義文先生が、各課の終わりに、こういうね、コラムを書いてくださってます。ウェールズ語って言葉って、なかなか、イギリス入った途端に感じるようなものなんですけども、ウェールズに、国境を越えた途端に、こうやって、看板にですね、英語とウェールズ語、特にウェールズ語が先ですね、こうやって、ね、これ、Welcome to Wales、ね、これ、クロイソイガムリ、ね、という表現。それから、ウェールズの首都のカーディフの駅ですけども、カーディフ中央駅っていうんですが、ね、その上のところに、カエルディーズ・カノログ、こんな風にウェールズ語で書いてます。必ずしもね、そのウェールズに入った途端に人々がウェールズ語を話しているのを聞くわけではないんですけれども、少なくともこうやって視覚的にはこうやってね、目に入ってきますし、もうちょっとね、西の、ちょっとイングランドとの国境から離れたところに行くと、普通にね、喫茶店とか街中でウェールズ語を話しているのが聞こえますので、いつかもしね、ウェールズに行かれる機会があったら、ぜひそういうね、ウェールズ語を話されているウェールズっていうのをね、ぜひ経験してみてください。はい。では、これ第1課終わりにします。ご苦労様でした。